おはぴよ、どうもひなぴよです。それでは本日もヘビの命ハードモードの続きをやっていきたいと思います。突然ですが皆さん、ヘビ探偵は今どこに隠れているでしょう。コッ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 カー、正解はここでした。当たったかな。まあどっちかなーって感じだよね。隠れてる場所どこだろうなーぐらいですよ。ここでした。はい、ということでじゃあ早速続きやりましょう。前回終わらせて多分まだみんなに話しかけてはないんだよね。じゃあ話しかけていこうか。もう寝る時間よ。 OK、 くだらないかくれんぼの遊びに付き合わせてごめんね。はい、無敗の刑事よりも女子の方が出しゃばってる気がしないか。うん、その通り。無敗の刑事はなかなかね出る幕がないですから。扉の隙間から紙切れが落ちてきたな。これは新たなビジネスの到来かもしれん。あ、紙切れが落ちてきた。なるほど。今回はじゃあハンターじゃないのか。ハンターの部屋で新しいビジネスを見つけるわけじゃないってことか。多分チノコビジネスの話だと思うけどね。真犯人が捕まったから今夜はぐっすり眠れそうだよ。ヘビボールという鉱石は一個だけでは役に立たないけど、複数集めるとエネルギーが融合されて願い事が叶う言い伝えがあるよ。これ前ポイズンスネークが言ってなかった？なんか同じようなこと言ってんな、この二人。はい、凶悪犯が捕まって安心したらお腹空いちゃったよ。誰か食べ物くれないかな。食べ物狙ってんね。多分リンゴじゃない？おお、約束やった。一応話しかけ。あ、待って。うわあ、ここにいるわ、ドクター。吐き気など具合の悪いヘビはいないかな。医師として見過ごすわけにはいきませんからね。なんか言ってんね。助手だって。助手さんは無敗の刑事のような推理力はないけど、こんな夜遅くまでお客さんの体調を気遣ったり親切な人なのね。なんか騙してんな。騙くらかしてるわ。今4号室の前に刑事の助手がいるけど、その前は紙切れのようなものを持って6号室の方に歩いていったよ。なるほどね。推理で刑事に勝つなんてヘビも捨てたもんじゃないね。あ、一緒に喜んでくれるヘビがいるのがすごく嬉しいわ。ありがとね。ってことでこのリンゴを見た。そのリンゴは持ってっちゃダメだよ。あ、そうなんだ。このリンゴ食べたらなんだか吐き気がするよ。毒だよ多分。あれ、毒耐性あるヘビメタ君も具合悪くなるくらいの毒ってこと？結構やばいな。あ、ここ通れるんだ。うわー、やばいぞ。ヘビメタ君死ぬんじゃないか。4号室は死の部屋とも呼ばれてた通り犠牲者が出ちゃったよ。さらに問題なのは4号室にはまだ宿泊してる客がいるって点だよ。まずいなこれは。ヘビメタ君が死んでしまう。なんてこった。じゃあ寝ますか。あー、抱きできるんだね、周回用。なるほどね。ちょっとヘビメタ君うちに呼んで一緒に寝てもらった方がいいんじゃないか。ダメか。まあ寝るか。はい、深夜から明け方。はい、あ、動けるの？どうすんの？お、停電だ。またか。ガウガウ、おー来たね。ギャー、これは予想通りハンターがやられたか。いや、電撃の音鳴ったからヘビメタ君じゃないか。7号室の方から聞こえたよ。誰が？待って、動けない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 。動けた。ずっと通り抜けできる。さあ、通り抜けできる。死んでるのかあれ、ヘビメタ君か。中に入れないから確認できないわね。つうか、なんでヘビメタが7号室にいるんだ。
あ、なんだなんだなんだ、今何か通らなかった？暗くてよく見えなかったな。また事件かね。悲鳴が聞こえたよ、7号室からだよ。それと何か変な物体が通ったような気がするよ。気のせいだろう、深夜帯の時間だから寝ぼけていたのだよ。これは絶対気のせいじゃないね。てか結構重要なものを投げ込んだ可能性がある。はい、至急死因の調査を頼んだ。ハンターの死因は感電死。ハンター死んでませんよ。じゃなくて全開だと。被害者はそっちじゃないよ、ヘビメタの方だよ。マジか、ここでヘビメタくん死ぬんだ。ハンター生き残っちゃったね。あらまあ、これは予想外。ヘビメタくんが死ぬのではないかっていう不穏な空気はさ、あのヘビ従業員のセリフからなんとなく感じてはいたけど、まさかねえ、ハンターが生き残ってヘビメタくんが死ぬなんて誰も思わなかったと思うわ。これまったく、寝ぼけてんのはどっちよ。うん、まるでハンターが死ぬ段取りだったかのような素振りだな。何をバカなこと。それでは殺した犯人は人間と蛇の区別もつかないほどバカなのかな。むむむ、なんでこれミスリード感出てるの。暗い時間帯でも蛇と人間の区別はつくはずだな。それに被害者が蛇メタなのはこっちとしても好都合だ。好都合？いくら蛇だからってひどいよ。君にとっても好都合だろう。人間が死んだのなら旅館の存続は難しくなるからな。7号室で事件って話だったから人が死んだかと心配したけど、今回も蛇で安心したわ。相変わらず蛇の命の扱いが軽いな。とにかく犯人はもう決まってるようなものね。誰なんだよ。そこで寝てるバカ、ハンターに決まってるでしょ。どうせ寝たふりなのもバレてんだからね。そうだぞ、一番遠い俺の部屋まで聞こえた轟音や悲鳴、一番近くで聞いたお前が目覚めてないわけないからな。寝たふりじゃねえ、感電してるんだよ。なるほど、あれだもんね、8号室のヘビ大型種も一緒に感電するぐらいのだったもんね、前回も。ってことはそりゃハンターも感電してて間違いはなくて、あれだよね、手錠が飛来心代わりになって死んだって言ってたもんね、前回ハンターは。ってことはヘビメタはもう全身が金属だから、それでなんかヒュンって撃たれちゃったのかな。でもなんでハンターの部屋にいるんだろう。謎は深まるばかり。感電？緊急推理パートに突入します。 OK。 ハードモードでは負けイベントではなく引き分けイベントになるため、ゲームオーバーになる危険性もあります。残り HP に注意。 OK。 了解。それでハンターの証言は、寝てたら突然体が感電していたというわけだな。そうだ、俺は被害者なんだからな。犯人がよくやる手口だな、自分も被害者かのように振る舞うパターンのやつ。本当に感電してただけだってな。検視の結果は出たのかね。原因は感電死、電気属性の武器で殺害されたもの。夜中の事件で目撃談もないから犯人を見つけるのは無理そうだな。いいや、最大 HP が15、それだけで犯人は割り出せる。もう犯人分かったの？あ、ヘビメタの最大 HP が15ならば犯行可能人物は1名に絞られる。誰なのよ。ヘビ大型種だよ。今回必要な攻撃力は15、攻撃力15を出せるのはヘビ大型種だけしかいないのだよ。まあ意義ある。ヘビ大型種の攻撃力について指摘してね。ヘビ大型種の攻撃力は6だったはずですね。はい、そうだよ、6だよ。ヘビ大型種の攻撃力はヘビメタに隠れて目立たなかったけど6だったはずだよ。でまあヘビメタの近くに転がっている
超電磁ドリルは外から投げ込まれている。で、ヘビ大型種の方向からは向かってきていないから大丈夫だけど、まあその現場だけを見てしまうとヘビ大型種の攻撃力6と超電磁ドリルの攻撃力9が合わさって15になるよって話だったんだよね。まあこれに関してはどういう風に進んでいくのでしょうか。勝手に15とか捏造しちゃダメだよ。加害者の攻撃力が全てではない。前回の事件で証明されただろう。加害者の攻撃力の他に必要な、重要なものは狂気の攻撃力ですね。そうだね、今回も狂気で攻撃力を水増しして攻撃力15に届かせたわけだね。加害者の攻撃力が6の場合、15に届かせるのに必要な攻撃力は攻撃力9。そうだね、プラス9の狂気で殺害したってわけだね。320点で、その9の攻撃って、で、そのプラス9の狂気ってどれのことよ。今起こったばかりの事件だ、狂気なんて見つかっとらんよ。半分見つかってるような気もするけどな。せやな、凶器を見つけてもないのに犯人を特定した？どういうことなんだ。凶器が見つからなくても犯人を特定できるのだよ。凶器には法律で定められた限界値があるんですよ。武器の最大攻撃力は9まで、10以上の確認はされていません。あとは小学1年生の算数で答えはわかるな。凶器の最大値プラス9と旅館内の候補者の最大値プラス6。ヘビメタが死んでいる以上、攻撃力15を叩き出せる組み合わせはこれだけしか存在しない。まあこの時点ではね。つまり犯人は基本攻撃力のヘビ大型種ってわけだ。これに異議なしにしちゃうと犯人になっちゃうもんね。異議ありにしましょう。他に攻撃力15を出す方法を提示してね。攻撃力10以上の武器を犯人が持参、電力エネルギーを融合させた、これでしょう。何を言ってるのかさっぱりわからんよ。だったらシンプルに攻撃力10以上の凶器が存在して真犯人が隠した可能性もあるよ。攻撃力10以上の武器は製造を禁止されている法律をご存知かね。確か攻撃力10以上は違法兵器と呼ばれ取り締まりの対象になるとか。もし攻撃力プラス10以上の凶器が存在するのはうちの探知犬がこうやって黙っているはずがない。そういえば重度の危険物なら半径1キロ圏内の距離を探知できると言ってたね。とにかく凶器の最大値がプラス9である以上、攻撃力15を出せるのはヘビ大型種だけだ。意義あり。肝心の凶器が見つかっていない、証拠が不十分。そうだよ、まだ証拠が不十分だよ。攻撃力プラス10以前に攻撃力プラス9の凶器自体も見つかってないじゃないか。そうだよ、プラス9の凶器が現物で見つかってない以上証拠不十分だよ。基礎だよ。目の前にな、超電磁ドリルがあるんだよな。でも熱くなってないから使用された形跡はないって話にならないかね。無理かな。どうか。では凶器を探してみようではないか。犯行から時間は経っていない、逃げた者はいない以上凶器はこの近くにあるはずだ。凶器を探しましょう。はい、ちょっと待ってね。このさ、やつになる前に、スキル割り振りしちゃいたいよね。多分レベルアップしてたはずだった。はい。レベルが5が、まあ、HP に振っとく？ちょっとふざけた回答もしたいしね。はい。で、じゃあ、ヘビメタ君の前に周りに話しかけるか。セーブ受け付けるよ。ありがてえ。ありがとう。セーブなら入り口のヘビ従業員に話しかけてね。オッケー。で、凶器はどこかな。机の下にも凶器はなさそうだね。机の中にヘビいたんだね。気づかなかった。凶器が見つからないようにこの探知犬に探させるまでだ。ハンターには話しかけられなさそうってことで、じゃあね、超電磁ドリルを発見しました。おっと、見つけてしまったようだな。見つけたも何もほぼ全員見て見ぬふり状態だったわ。攻撃力9、ビンゴじゃないか。電気属性武器は被害者の死因ともピタリとはまる。そしてこのドリルは尻尾に装着するタイプのヘビ専用装備のようですね。あー、なるほど、分かったぞ。これでハンターが死んでた場合に
超電磁ドリル、まあ凶器を探そうってなった時に多分下の方から飛んできたってことは多分テントの中にあったんじゃないかな、超電磁ドリルが。で引き寄せられたんだよ。なんだっけ、え、磁力が発生してる、どうなんだろう、これ磁力どうだったかな、ちょっと待って、前すぎて覚えてないわ。そもそも張本人のヘビ大型種がどこにもいないぞ、まさか逃げやがったか、自分の部屋でのんきに寝てるようです。なに、あ、連れてきてくれたかな、この間が動かない、いや寝てるんじゃない、感電してるわ、このヘビ。感電、それで感電はしていたが自分は無傷だと、都合のいい話だな。ちょっと飲み物飲みますね。はい、行きます。本当だよ、突然体が動かなくなったんだよ。犯人がよくやる手口だな、自分も被害者かのように振る舞うパターンのやつお前が言うな、お前も感電してただろうね。体験談と捉えておこう。まずは事件発生前の状況から思い出してみるべきだよ。夜中にお腹が減りすぎて目が覚めちゃったんだよ。物音が聞こえて見てみたら、ヘビメタがリンゴをいっぱい持って9号室のヘビに配ってたみたいだったよ。お腹が減ってたからリンゴを分けてもらおうとヘビメタを部屋に招き入れたんだけど、ヘビメタが具合が悪い、吐き気がすると言って突然消えちゃったんだよ。ヘビが突然部屋から消えた？あ？消えるわけねえだろ、お前が食ったんじゃねえのか。あ、やっぱ磁力働いてんだな、電磁力が働いた可能性がある。てかあれだよね、ドリル重機をあのドーンってぶつからせるために磁力発生させてみたいな話があったから、それで8号室にいたヘビメタくんが磁力によって吸い込まれてしまったんだ、ここに。で平井心代わりになって自分が死んじゃったと。どうだろうか、この推理は。暗くてよく見えなかったけど突然消えちゃったんだよ、閉じまりもしてたのに。あー、やっぱそうだよね、穴から行ったんだよね、きっとね。ヘビメタが8号室からどうやって消えたのか、これだ、7号室と8号室の壁に穴。そうだよ、8号室の壁には穴が開いてるんだよ。リンゴが入る隙間ならヘビが通って7号室に抜けることも可能だよ。7号室なんかに逃げても袋小路だろ、鉄格子が設置してあるんだからな。鉄格子があるのにヘビメタが7号室に、あ、逃げたの、なるほど。あ、じゃあ全然推理違うわ、すいませんでした7号室に逃げた理由は、これだね、ヘビメタは毒に耐性を持って鉄格子をくぐり抜けることも可能。なんかリンゴくれよって言ってリンゴはないよみたいな押し問答になっちゃったのかな、それで逃げようとしたのかな、どうなんだろう。そうだよ、ヘビメタには毒耐性があるから鉄格子もくぐり抜けられるんだよ。そして鉄格子を抜けた先は4号室、そのまま自室に帰れるって算段ね。だけどそうなる前に7号室で突然感電死しちゃったって流れなんだよ。そもそも殺害現場が7号室なのかも怪しい話だ。普通に考えて大型種が8号室で殺害、あとは死体も凶器も壁からポイするだけだ。いや絶対そんなことないよね、ここ黒ずんでるし。そんなことしないし、まず不可能だよ。ヘビメタが消えてから突然感電して体が動かなくなっちゃったからね。高威力の電磁兵器を使用していたのだから、その衝撃が加害者側にも及んだのだろう。つまり感電したというのはこのヘビが電磁ドリルを使用していたという証拠にもなるのだよ。だったら俺が感電してた理由はどう説明する。ただの金縛りでしょ。いや無理がありすぎる。先ほど殺したヘビの怨念でもついたのだろう。俺に関する推理だけ雑になってねえか。あれだよね、多分ハンターが生き残るのは想定外だからってことだよね。推理を多分組み立ててこういう風に事件を起こしてるわけだから、警察側は不利になった状況で、不利な状況になったところであなたのターンで行動を選択してね。じゃあセーブしましょう。セーブ画面が出るよ。
じゃあ一旦ちょっと今日はこれで終わりにしたいと思います。お疲れ様でした。まさかのヘビメタくんが死ぬんだね。なんかさ、まさかみたいな、まあ4ボス死ぬって言ってるから、まあいつかもしかしたらヘビメタくんも死ぬかもしれないけどって思ってたら、まさかもうすぐ死ぬとは思いませんでしたねで、ハンターが生き残ったと。これが何か警察側に不利になる情報を提示してくれるのだろうというのを信じてセーブして今日は終わります。ではまた次回お会いしましょう。お疲れ様でした。バイバーイ。